この帽子は2000円です。今朝シャワーを浴びました。妹と同じ服を買いました。コーヒーを飲みました。宿題が半分終わりました。私の家に来ませんか？新しい車を買いました。昨日、田中さんと会いました。部屋はこのアパートの2階です。今日は500メートル泳ぎました。